てから気づいたのは不意に目くばせ今はねダメだね二人になった途端君はほんと子犬みたいだね不意に目くばせ今はねダメだね家族みたいにずっと笑い合っていたね二人の特別な時間に騙されて私だけ愛せなくなっていた愛とか恋とか分からないただあなたが好きだった